今回のサノテレはご覧の内容でお送りします。令和2年度日本遺産認定記念事業として開催された佐野町場町宿実践ワークショップが11月13日から15日まで計3日間開催されました。これは佐野町場エリアを再生するため現在使用されていない不動産などを活用し新たなビジネスを考え実際に生み出すための実践的講座として開かれたものです。ワークショップには自ら実践者となりエリア再生を志す意思のある方や佐野町場で創業新ビジネスを始めたい方、また町宿に興味のある方などが参加されました。ところで町宿とはどういったものなのか。従来の旅館やホテルがご覧のようなイメージだとすると町宿はこうなります。つまり一つの建物でもてなすのではなく町を一つの宿として見立て宿泊施設と地域の日常をネットワークさせ町ぐるみで宿泊客をもてなすことで地域価値を向上させていく、これが町宿事業の考え方です。ではまず現在泉佐野ふるさと町屋館として利用されている泉佐野市の指定文化財旧新川家住宅で行われたユニットワークの様子をご覧ください。午後3時からは会場をエブの泉の森ホールに移し最終プレゼンテーションが行われました。はい、それではユニット A で大正群湯再生プロジェクトの説明を行います。数年間使われていない銭湯がありましてそれの活用の計画を考えているところです。この銭湯はですね数年前に泉佐野市さんが所有されましてこれから数年かけて修繕とされていくという中でこれを活用していく中でですね、銭湯だけではなかなか自立して経営が厳しいところに予想されますので、補助金に頼らずに収益を上げていくかということを考えています。それとですねこれから近隣ですねこの町全体の空き家とか、たくさんある中でですねその中では活用していくゲストハウスであるとかあるいは古民家を改装したレストランカフェであるとかとね連携しましてその中の中核の施設として銭湯が非常に重要な施設であると考えましてその連携するハブになるようなスポットとして考えていくようなことを考えています。我々はですねいろり場公園プロジェクトというですねタイトルで考えました。でコンセプトはですね、火を起点に人々が憩い集う場というテーマですね、発表させていただきます。こちらは、ちょっと大阪市内に住まれてて昔ご両親が住まれてた空き地と、空き家の活用を今考えています。はい、そこのところを、地元の方も通えるような集まれるような場所に活用できないかということをいろいろ今考えています。はい、ちょっと火をモチーフにしてこう囲炉裏の周りにこうみんなが集まるような感じのイメージでそういったところで火をモチーフにしたこう石窯のピザだったりとかカフェだったりとかをしながら、そこでテントサウナとかワーケーションとかも楽しめるところまで結びつけれたらなと思っています。はい、やはりオーナーさんにどのように受け入れてもらえるかっていうところと地元の方がこう親しんでいただけるような場所を作れるかというところをみんなで今考えています。でこちらが対象物件の写真です。古い木造の格子がちょっと趣があってかっこいいなと思いますしで、物件の中身なんですけど、1階のリビングには、リビングがありまして左側にキッチンがあります。で奥には風呂とトイレが備え付けられていて2階には2つの和室があります。で洋間も別にあるというような感じの物件になっています。私たちのユニットは西本町の物件を対象にしてまして、空き家になってしまった木造の2階建ての物件なんですが、小学校が近くにあって、家族世帯の方々が多く住まれている場所なんですが、高齢者の方を中心とした世帯 と、新しくこう移入してくる来られた方々に、あまりこう交流がないっていうことが、世代間の交流がないということが、浮かび上がってくると、実はその対象の物件の奥に、やはり使われてない空き家の長屋があっておそらくその地域で主婦をやられている方々も、単純にその専業主婦というよりはそれぞれなんか得意なことを少しチャレンジしてみたい気持ちがあると思うんですね。でそういった人たちの舞台になるような場所を作るにはその奥の長屋の方がいいんじゃないかと、それが僕らの提案なんですが、小さいけれども安い家賃で借りれるお店がこうたくさん立ち並ぶような場所に、そこを変えることができるんじゃないかっていうのが、一つ僕らの提案です。空
きっかけはもともと泉さんの出身で自分が育った環境でやっぱ伸び伸びとできたし、でやっぱ人が心が温かいっていうか、町地域でみんなが見守ってる大人たちがいた中で暮らしてたので、そこをまた体感したいっていうか、やっぱりいいところですよね、を伝えたいっていうことですよね。あの泉佐野市が管理しております、あの泉佐野ふるさと町屋館、そちらの、まあ、スタッフという立場で参加させてもらいました。で、まあ、あのそもそもあの今周辺がですね、まあ、新しいマンションが建ったりとか、まあ、古い町並みがなくな知らない間になんか建て壊されて、なんかもう駐車場とかもうあの空き地になってたりとかいうのがありまして、あのこれは一体このままでいいんだろうかっていうところですよね。なんかこのすごくいい雰囲気の町場がなくなっていくんじゃないかという危機感で今回参加をいたしました。今回担当した物件、もちろん自分が全然元々知らなかった案件だったんですけど、皆さんと一緒にディスカッションして考えれば考えほどものすごくポテンシャルある物件だなと思いまして、まあ、ものすごくその可能性がすごいいろんな人たちと協力したら広がるなと思ったの で具体的に要は行動してもう実践して移していきたいなと思いました。はい、出身地域のことでも知らないことってめちゃくちゃ多いなと思っていて、自分がね、考えさせていただいた物件もそうなんですけど、その周辺エリアも含めその物件もそうですし、なんか素敵な活動されている人々、そういう方とかその辺とか全然知らなかったですし、やっぱ街づくりってなんかいろんな人との出会いとかいろんな新しい物件との出会いがそこあるので、すごく面白い活動だなって思いました。今回の皆さんのプレゼンを聞いて、古くなった家ですとか、また使われなくなった銭湯が、あ、そんなお店だったら行ってみたいなですとか、またそんな銭湯だったら行ってみようかなと思えるような、こう面白いクリエイティブな発想がどんどんといろんなチームの方々から生まれてきて、私もお話を聞いているだけですごくワクワクしてきました。またこの佐野町場がどんどんと盛り上がっていって、泉佐野市内外からいつか人が集まってくるような新しいスポットになっていってほしいなと思いました。佐野テレエブの泉の森ホールで11月に開催されていた令和2年度文化祭、今回は泉佐野市内や近隣地域の方が創作された作品を展示する市民展をご覧いただきましょう。ではまずマルチスペースから見ていきましょう。すごい、もうすでにたくさん作品が見えてるんですけれども、こちらが絵画スペースですね。俳句と絵が一緒になった作品なんですけれども、つらつらと皆さんあれですね、達筆ですね。すごい字の方もすごい綺麗なんですけども、市民展に出品される作品は絵画や書道、写真や工芸品などいくつかの部門に分かれていて、展示場所も3カ所にわたります。うん、これすごい綺麗ですね。めちゃくちゃ細かい。で、皆さん沙織織ってご存知ですかね。これだけ大きいね、沙織織するのは結構大変な気がする。時間もかかったんじゃないかなっていうぐらい大きな作品ですね。これはちょっともう見てるだけで笑顔になっちゃいそうですね。つられて笑っちゃうぐらいめちゃくちゃ大きくいい笑顔。こういうなんかちょっとセットにしたものもあるんですね。お祭りですね、枕祭り。めちゃくちゃ細かいですね。これすごいなと思ったら宮脇さんの作品ですね。これはタオル筆の宮脇さんですね。後ろから見ても面白いんですけど、正面から見たら犬鳴きんがいます、真ん中に。すごい。これでも回しちゃダメなんでしょうね。むちゃくちゃ回したくなりますけど、すごい。へえ、このバラはタオルマフラーから作られたバラなんですって。なるほど、生地の性質でこう時間が経つとこう形が変化していくってことで、なかなかこういう造花ってね、形が変わらないかったりするんですけど、こう変化を楽しめるって面白いですよね。こちらからは、工芸作品ということで切り絵、ちぎり絵、そういったものが飾られてるんですけども、こうなんかね、お花の押し花と一緒にね、絵が飾られてたりして、めちゃく
ちゃ繊細、蝶のね羽の外側のあたりとかねすごい細かくて、で多分これどうなんだろう、黒のバッグに同じモデルなんですかね、黒と白のコントラストも綺麗だし、これすごいちょっと思わずじーって眺めたくなるぐらい綺麗な作品ですよね。でこれがすごい立体的に植物のお芝なんですかね、まあ、題名が田園の贈り物っていうことで本当にね田園のその自然のものを使ったこんな可愛い作品になってるんですよね。続いてはギャラリーに展示されている作品、陶芸と書道見ていきましょう。こちら側今皆さんが見られているところは審査員の先生の作品ということで、まあ、もう遠目に見ても素晴らしい作品というのはよくわかりますね。ここから一般の方の作品ということなんですけども、なんだろう、高級料亭の棚とかに、ね、飾られてそうなぐらいすごい綺麗な作品なんですけども、書道の作品、大きな、ね、掛け軸の作品が並んでますが、もうどれも本当に達筆すぎて、この真ん中のこれとかもねすごい力強いですよね。でこのね PR コメントっていうのがねついてたりついてなかったりするんですけど、この意味が筆の勢いは天と地を動かすっていう意味らしいんですね。ここに一応書いてはあるんですけど、筆力観光を動かす、その文章自体もかっこいいですよね。この真ん中のこの書道の細かいやつ見ていただけます、この綺麗な字、ちょっとこういうね書道のフォントで書いたのかなっていうぐらいもうブレのない美しい字なんですけど、これなんとこの長さがずっとここまで来てここまで来てここまで来て、まだここに分厚い厚みは残ってるんですけど全部を開ききれてないんですって。まだこの中にも同じようにこういう美しい字が続いてるということでね、こう相当な集中力がいると思うんですよね。この細かい細い、どういう筆で書くんですかね、こういう字って。すごい細かい字なんですけど、私だったら多分途中で心が折れてしまうんじゃないかなと思うんですけど、そういうね書道でもこう字を書くだけじゃなくてそういう集中力とか精神を高めていくようなそういう作品もね結構並んでます。最後はレセプションホールです。では行ってみましょう。こちらは絵画、立体作品で平面作品というのが並んでるみたいなんですが、日本画と洋画がこう合わせて展示されているということなんですけど、視聴者ということで、まあ、審査員の中から、まあ、いろんな部門でトップに選ばれた作品の中からさらに投票で選ばれた最優秀作品ということですね。すごい柔らかいタッチ、美しいですね。やっぱりね、ちょっとこちら側には立体作品がずらずらと並んでます。これめちゃくちゃ可愛いですね。流木から生まれた動物たちということで、本当にね流木からこう削り出して形にしてあるんですね。で見た目も可愛いし、かつすごい細かく目のあたりとかもね彫られてて可愛いですね。これすごいですね。姫路城プラモデルとかではなくて一つ一つ手作りということで、この石垣の雰囲気なんかすごいですよね。一つ一つ何でしょう、石探してこられたんですかね。ニュートンのリンゴっていう作品なんですけど、色鉛筆をこういっぱい合わせてまず多分塊を作って、そこから多分削り出してらっしゃるんですかね。でリンゴのねヘタの一番上がさりげなくハートになってるんですね。可愛いですよね。梅林綺麗ですね。こんなにねうまくこのどういう角度とかでね、こんなにいろんな色合いの梅がありますよね。白があってピンクがあって濃い赤があって、なかなかこういうところをね見つけられたのもすごいなと思うんですけど、まあ賞ももらってる作品なんですけど、やっぱ 目がねいっちゃいますね。すごい細かい描き込みのある作品で、今から800年前、泉佐野は九条家の荘園、ひねの荘でした。
現在残されている2枚の絵図と九条政元が書いた日記には、当時の風景や人々の生活の様子が生き生きと描かれています。今回泉佐野市が申請していた旅引付と2枚の絵図が伝える町、中世日根野荘の風景、そのストーリーが文化庁の日本遺産に認定されました。このコーナーではその日本遺産に認定された泉佐野の文化財などをご紹介していきます。さあ、今回から九条政元が書いた日記、いわゆる旅引付の中に出てくる各種史跡をたどるということなんですが、第1回目はどちらなんでしょうか。はい、第1回はですね、この農村風景といいますか、田んぼ風景が、この場所がですね、長福寺跡という、史跡になっております。この長福寺跡というのは何かと言いますと、ここに大きい看板があるんですが、はい、もともと重要文化的景観日根野荘扇の農村景観の中にも含まれるんですが、荘園領主である九条家、九条家でも戦国時代になりますと九条政元公というのがおりまして、でその九条政元が京都からですね、1501年この長福寺跡に建てられていたお寺にです、長福寺になるんですけども、そこに4年間滞在するという、で滞在して直接荘園を管理するという、出来事が起こるんですけれども、その舞台となった、跡地がこの長福寺跡ということになります。ここにその九条政元がいたっていうことになるんですね。はい、そうですね。でそれがなんでわかるかというと、一つはこの田んぼの周辺がですね、あざめに長福寺というあざめが田んぼに残されているということと、で実はこういう形でですね、以前に発掘調査をさせていただいた時に、お堂の跡があったり、井戸があったりとかですね、そういったものの遺跡のこの寺の痕跡がもうくっきりと出てきたので、もうこれはもう間違いないだろうということで、国の史跡の方に指定をしたと。でそういういきさつがあります。で実際この長福寺跡でその九条政元が旅引付を書いてたっていうことになるんですね。1501年から1504年の間に、ほぼほぼ毎日扇の村ですね、もともとは入山田村という現在の土丸と扇地区を合わせて入山田村という一つの村を当時は構成してたんですけれども、戦国時代のその中の、村の様子であったり、祭りであったり、年中行事であったりということをもうすごく克明に描いているというか書かれているということで、非常に貴重な資料になりまして、その本自体はですね、5冊組なんですけれども、東京の方の宮内庁の書陵部の方に現在は京都から移されているわけですけれども、それの複製の方が歴史館の方にも一部見れる状態にはなっているんですけれども、それがここで書かれたということにはもう間違いないかなというふうに思っております。なるほど。現在はですね、九条家の政元が住んでいた長福寺跡の整備をする前にですね、田んぼを活用した事業をいくつかしておりまして、例えば、こういう形で農作業体験とか、その荘園の風景を感じていただくということを今させていただいてまして、でこちらで作ったお米ですね、扇米になるんですけど、そういうお米を、学校の給食の方の食育の方に出して、食べていただいたりということも、今現在しております。それとですね、実際も物が残ってないんですけど、実はまたこの旅付け編の中で出てくる火走り神社というのがあるんですけど、そこで残されている昔の江戸時代の絵図があります。はい、これは七宝龍神並びに扇村絵図という日本遺産の構成文化財にもしてるんです。江戸時代の絵図なんですが、この絵図がですね、現在の風景とぴったりと重なってくると、ちょうど長福寺の位置につきましてはこの場所にあたります。ちょっと真ん中に川が流れてまして、でこの真ん中からこっちは犬鳴七宝龍神を表してるんですけれども、この辺りについては現在の扇地区の下扇、中扇、上扇というところをくっきりと江戸時代から現在までを伝えておりますけれども、おそらくこれも中世からほぼほぼ変わってないと
というふうに考えておりますので、非常にこれが参考になると。昔はもっとたくさんいろんなお堂があったということはこれでわかるんですけれども、その中でも、江戸時代にはちょうどここの場所ですね、もうすでにもうあのお寺の跡がなくて、これ考察場といいますか、はい、なんかその、村のためにこう情報をあとこう掲げているような、そういう考察のその、掲示するような場所みたいな絵が残されているんですけど、その跡地としてもう当時でもうなってたというのがこれで分かりますので、もともと長口自体はおそらく戦乱等で、発掘調査でも出てるんですけども、やはり燃えて焼け落ちてるというふうに考えてますので、焼けてきれいに今整理されて、その後田んぼになっていると、そういうようなイメージですね。だから江戸時代にはおそらくもうあのお寺はもうあんまほとんど残ってなかったというふうに思われます。なるほど、はい、佐野テレ。佐野ポで散歩、このコーナーではこちら泉佐野ポイントカード、通称佐野ポが使えるお店や各種サービスをご紹介していきます。今回取材するのは和モード千代松さんです。泉佐野市の海岸近くに位置する和モード千代松、日本料理イコール堅苦しいというイメージを変えたいという思いで2007年にこの地に店を構えました。佐野漁港の市場まで車で2分という立地を生かし、新鮮な魚介と野菜を提供。今では本当に美味しいものを食べたいというお客様が遠方からも来店されるようになりました。旬の味や香りを生かした上品な味わいを大切にし、日本料理と郷土料理の融合をテーマに、泉州の地物、海物をふんだんに使ったお料理が楽しめます。とってもいい香りがするんですけど、千代松さん、こちらのホームページを拝見したところ、お店のこだわりに日本料理と郷土料理の融合とあったんですが。はい、日本料理の技と地元の食材を使ったあのうちのオリジナルのお料理になるんです。私自身がホテルにいたという経験を生かせて、お客様におもてなす精神を第一にあの提供させていただいてます。ちなみに年間を通してこちらのお店ではどのような機会に利用されることが多いんでしょうか。はい、記念日であったりとか、あのご家族の行事ですね、こういったことにたくさん使われるお店になっております。なるほど、こちらお店の名前が和モード千代松さんということなんですけど、この和モードってどういった意味合いでつけられたんですか。はい、日本料理ってやっぱり皆さんのイメージでとっても堅苦しくて食べにくいという、そういうふうな印象が多いと思うんです。その中で私たちの考えは、肩の荷を下ろしてあのゆっくりと和んで食べていただく、そういうふうなコンセプトなんです。こちらのお店は夜だけでなくランチもされてるんですよね。はい、お昼は11時半から2時まで営業してまして、あのセットものが主な中心のメニューでして、夜は17時半からスタートしてまして、特に接待であったりとか記念日であったりとか、そういうふうなお手伝いができるのは夜のお料理が多いですね。さあ、ということで本日はおまかせ懐石料理の中から帝をご用意していただきました。見てください、とっても綺麗で美味しそうじゃないですか。そしてこの綺麗な花束とケーキなんですが、お祝い事や記念日の際にお店に予約する際にリクエストしていただけると用意していただけるということなので、ぜひ皆さんご利用ください。さあ、それでは早速お作りからいただきたいと思います。お話を聞いたんですけれども、今日は地元のヒラメがお作りになっているということなので、まずそちらからいただきます。金箔乗ってます。ではいただきます。おいしい。やっぱり市場が近いっていうのもあって新鮮なお魚ですね。で、歯ごたえもしっかりしててとっても美味しいです。そしてもう一つですね、地元のものがあるので泉だこ、これもいただきたいと思います。いただきます。コリッコリですね。めちゃくちゃ美味しいです。で、また噛めば噛むほど旨味がそのギュッギュッて出てくる感じがして、歯ごたえしっかりしてます。さあ、続いてはこちら、こぼれウニのお寿司です。これ食べ方を聞いたんですけれども、まずガリに
お醤油をよいしょガリにちょっとお醤油をつけて、それをハケのようにこうやってお醤油をつけるそうです。ではいただきます。もうこぼれ落ちそう。いただきます。うん、おいしい。ウニが口の中でふわって溶けます。めっちゃ甘い、おいしい。いや、なかなかこのこぼれウニ食べることできないので、いや、すごい幸せですね。もうお口の中が甘みもしっかりありますし、何よりもクリーミーですっごくおいしいです。さあ、続いてはこちらお肉なんですけれども、今日は徳島県産の阿波牛っていう、ちょっと私も楽しみです。いただきます。これはお塩をつけて食べるのが美味しいそうですよ。ではちょっとつけまして、いただきます。うん、あ、柔らかい。旨味がすごい濃縮されてるのか、また塩といい具合にマッチしてて美味しいです。とっても柔らかいお肉なので、ご高齢の方でも美味しくいただけると思います。それでは日本食の定番天ぷらをいただきます。今日は地元で採れた車エビだそうです。いや、もう一番大好物なので楽しみです。いただきます。うん、プリプリ、甘みがすごいですね。ギュッてなってます。この天ぷらも衣が薄付きなので、もう車エビの旨味が口いっぱいにふわって広がります。また天だしはカツオたっぷり使ってるそうなので、その旨味もしっかり効いててとっても美味しいです。いやー、千代松さん、とってとても美味しかったです。ありがとうございます。こちらのお店ではお酒も種類が豊富なんですよね。はい、お客様からも非常に喜ばれてまして、珍しいお酒など飲ませていただいたりとかされているので、非常に喜ばれてます。いや、落ち着いた気分で1年を振り返りながら美味しいお料理や、あとお酒を楽しむにはぴったりのお店だと思いました。千代松さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。サノテレ、サノテレインフォメーション。南海電気鉄道株式会社泉佐野駅の協力をいただき、切符売り場付近に図書館の予約本を受け取れるロッカーを設置します。12月1日以降の予約分から予約本の受け取りができるようになります。利用方法はご覧の通りです。図書館ホームページ、図書館窓口、または電話で予約の申し込みの際に、受け取り場所を泉佐野駅と指定してください。ホームページからは受け取り場所を移動図書館の中の泉佐野駅を選択してください。予約本の準備ができましたら、予約者にロッカー番号とロッカーを開けるための4桁の暗証番号をお知らせします。予約者は連絡があった日から1週間以内にロッカーから予約した本を受け取ってください。注意事項はご覧の通りです。予約本の貸し出し期限は、予約本をロッカーに入れた日、つまり連絡した日から3週間となります。予約本の受け取りが可能な時間は、始発から終電までの泉佐野駅が空いている時間となります。予約本の受け取りロッカーに関するトラブル、お問い合わせはレイクアルスタープラザ川崎中央図書館の開館時間中にお電話ください。本や絵本など資料の大きさなどによりロッカーをご利用できない場合もあります。詳しくはレイクアルスタープラザ川崎中央図書館へお問い合わせください。歳末助け合い運動のお知らせです。毎年この運動に寄せられたたくさんの人たちからの温かい善意は、支援を必要としている人のために生かされています。あなたの善意でみんなが希望にあふれた新年を迎えられるよう、今年もご協力をお願いします。善意の受付、お問い合わせ先は12月28日月曜までに社会福祉協議会へ。平成5年12月に施行された差別撤廃条例。この条例は部落差別をはじめ、在日外国人、障害者、女性などへの差別などあらゆる差別をなくし、一人一人の人権が大切にされる街づくりを目指しています。詳しくは人権推進課へお問い合わせください。それでは次回もサノテレでお会いしましょう。さようなら。